先生も尾道づいてるのでね、最近。っていうか、私何やか言いながらバタバタしてまだ野菜王子のセラへ行っていないので、本当に行きたいんだけど、誰かツアー組んで行かないかな。でもこれから冬になったら作物はあまりないですかね。そうですね、今年はどうなることやらと思っております。もう見渡すと野の草花や脇も生き生きと生きとりますんで、まあ、僕がこれだなっていうやり方さえつかめたら、うんまあ、年がら年中食べ物は野にあるんだろうなと思ってるんで、うんうんうん、素晴らしいね。またこの27日もちょっといろいろ守っていこうと思って。イノシシとかそんなん出んの？出ますね。出るよ、うん、まあ出ます。対策はしとる？特に今はしてないですね。対策っていうか、なんか美味しくいただかせていただいたらいけんの？取って食う。罠をこれから。罠を、うん、だってお互いに自然のもの同士なんで、やっぱりそれは野菜も守らないといけないし、お互いに。ということで、イノシシを取ってくる、うん、っていうのはダメなのか。いや、ダメじゃない。ダメじゃないけど、簡単じゃない。あ、そういうことね。そういうそういうことそういうこと。すいません。かなりの猛獣ですよね。まあ、音を食う、まさに食うか食われるか。かなり。なるほど。売り棒みたいなわけにはいかないね。ありました。まあ、じゃあ10月27日はぜひ尾道のアーケードで、はい、家族の台所、野菜王子が、はい、野菜王子って言ってますけど、吉宗くんが作っています。はい、友川ママの、里山ちゃんもぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、というか、なんやかんや言いながらもうあと10分ぐらいになってしまったんですけれども、いいですね。ぜひ、はい。アナウンスすることはいいですか？何かありますか？というか、友川君の近況をちょっと聞いてみたいです。ああ、そうだな。そうですね、うん、やっとこう、この地元での修行を終えて、地元での仕事も徐々に理解が得られるようにはなってきたかなと。お造園のやり方っていうか、庭の作り方とかいうのでも、そのやっぱりそれぞれ土地土地で違うんです。そうですね、価値観というか、うん、おっとさっきなんか奥田先生のことちょっとなんか弱かったっけ。すいません。本
本番中にとかね。罰ゲーム。今ちょっとともかくいい話だったんですね。すいません。申し訳ない。やっぱり土地土地で違うっていう。そうですね、うん、まあ違ってどうこういうことはまあない、うんうん、その土地だけこそこう違うっていうぐらいで、うんまあ、価値観、ねうんまあ、今からどういう存在で庭があるか、うんうんうんまあ、庭に限らずその暮らし、うん、その人の家の暮らしがどういう形になっていくのか、その人の集落の形がどうなのか、うんうん、そしたらもう町がどうなのかっていう、うんうん、広い視野であの仕事をやっていけたらなと思って、うんうん、そうね、私たちってあのこう最初に苗じゃないけど小さい若い木を植えた時ってあの10年後ぐらいってあんまりイメージできてないけど、私いつもあの大きな木が好きなので、大きな木のそばを通るときにいつもどうしてこの木がここにあるんかなとか、もっとこっち側にあったらいいのになとか、もしくはあここにあってくれて嬉しいなとかすごくやっぱ思うんですよね、その木の生え方を。ということは友川君が今言うのはそういうふうなことを見越してあの設計するというか、その植えたりね、配置したりっていうことだと思うけど、お客さんってやっぱりね、今植えたものを見て5年後、10年後っていうのはなかなかイメージね、しにくいかもしれないから、でもそれが理解されていくといい庭になったり、あのいい集落になったり、いい町になったりするんですね。そうですね、うん、でまあ、東条はあの逆にもう大きく育った古い木がまあ多いんですよ。立派な木がすごい、うんうんうん、まあ庭に、うん、庭のまあ今減りましたけど松だったり、うんうんまあ、昔から愛されてる庭木なんか、うんうん、本当に太い立派な古木があって、でもその何ですかね、まあ、見慣れとるっていうのもありますし、大きくなるほどまた出てくる問題もあるんで。うんうんうん、こううまくこう庭師が調節できたら、うんうんうん、なるべくその古い木を愛してもらうというか、うんうん、残してもらえる、うんうん、その雰囲気作りというか、ね、うんうん、もう当初 その雰囲気、うん、あの庭師から見たらその古い太い木っていうのが魅力。あ、ね、確かに確かに、それがもう庭ちょっと玄関から出てすぐもうドーンとあるとか、うん、裏山にボーンと生えとる、うん、その景色がもうすごいいい、今あの松食い虫とかやっぱりこうやっぱり住んでますね、あの全然入るというか、ま、松は寿命があるかな。ありますね、どのくらいっていうのは分からない、その環境によりきて、うんうん、あの手入れをするのとしないのと違うのかな。だから違うんじゃない、盆栽でも、うん、何百年っていう盆栽もあるんだけど、それはまあちゃんと手入れをしようからもっと思うか、うん、やっぱり手入れというかそのなんていうの、無茶な手入れをしたらダメだけど、その木に沿った手入れっていうか、その木が喜ぶ手入れをしたら長持ちするんじゃない。あの人間主体の手入れだったら結構手入れしたつもりが痛めとったりして、あの野菜でもそうだよね、なんかあの肥料やらえってもんでもないし、水をやればいいっていうもんでもないので、あのいつもなんかともかくの話聞いてて思うのは、やっぱりこう木に沿ったとかその植物に沿ったっていうか、それを生かす手入れっていうかね、で盆栽もそれに合った手入れならやっぱり何百年とか長生きするだろうけど、人間サイドのこう勝手なね、あの手入れの仕方だと持たんかもしれないね、まあ、ほら昔は右でもね、あの裁判所付近のこの桜のこの桜のところ、うん、両側が松林だったり、うん、ラスとか一本もないもんね、松やっぱりちょっと手入れを怠ったり、ちょっと見守
つこい虫でどうしても防げん、あの枯れっていうのは、まあ、薬で、まつ、予防で、あの生かすしかないというか、してないと不安というか、いつあのまつくいで枯れても、文句は言えんっていう状況ではあるんですけど、でそういった手入れ、放置されとるまつはやっぱり自然と病気、病気、あの虫なんですけどね、虫がついて卵を産んで、それが広がったらもう処置のしようがない。大変や、やっぱり自然界はね。でも東条って古い町でね、古い分だけ木も大きいのがいっぱいあるから、うまく生かしてもらいたいというか。うん、この、 あの町中でも、まあ、長屋で、あのやっぱり中庭があるんですけど、そこにすごい松があったりして。松は、この奥も松がある、ね。ああ。伸び放題の松が。伸び放題。全然構わんか。もう偉いことになって。伸び放題。なんか当時はほら京都っぽいよね、なんかあの奥が深いでしょ、だから通りからはね、あの見えないんだけど、えらい奥がすごく長いから、まあ間口が狭くて、で奥がすごく長い、昔の税金対策、ね、あ、そうなん、あそうか、まあ、確かにね、見た目はほあの狭いけど奥が良いと見せかけて奥が私なんかあの北村浄土城さんが好きなので、あれ行かせてもらうことさえあるけど、奥がすごい深いもんね、どこまであるのかなって、尾道もそうでしたよね、尾、道も奥が深い、同じ、そうしてみたら、まさにアナゴの出番、アナゴの出番ずっと細長い、はい、まあでもそうしてみたら、いろいろ古いものはねたくさんあって、見るべきものがたくさんありますね。じゃあもうぜひぜひぶらり町ギャラリー、散歩ギャラリーには来ていただきましょう。毎回毎回新しいものがあります。心いっぱいですね。なんですかそれ。閉めなきゃいけないから閉まるんじゃない。私からもちょっとアナウンスが最後に、はい、もうなんとあと2分となってしまう。もういいですか、はい、ちょっとだけアナウンスをして、はい、11月も順調に行くんですけど、11月21日がジャイブからの生放送なんですね。今回はあのいつも2なんだけど3で、ジャイブからの生放送なんですけれど、いや私はいいですから、ジャイブからの生放送なんですけど21日なので、その11月30日が上綱さんのお誕生日なんですよ。それでなんか彼自身はあの面白がって自分で言われるんですけど、還暦なんですね。すごくダンディでお若いんですけど、それでね、あの21日はちょっとお誕生日もお祝いを兼ねて、みんなでちょっとあのジャイブへ生放送をね聞いてくださいっていうので、いや皆さんは遠いですから、あの無理をなさらないでいいですので、皆さん11月21日は上綱さんのお誕生日祝いがてら遊びに来てください。11月21日が誕生日、誕生日は30日なんですけど、ジャイブからの生配信が21日でちょうど近いから、21日は12月でしょ先生。私ちゃんと覚えてますんで、覚えてます、はい、11月
月ではございません先生、12月でございます。クリスマス直前なんで、ぜひ、はい、お誕生日も。だからまた12月は何日かね、第4はまた先生のお誕生日をしないといけないじゃないですか。で、うん、12月の第4は今度は、奥田先生のお誕生日を兼ねて、はい、時間のある方は東条まで来てください。そういう意味でさっきこう含ませたの違います。26日が第4なんです、ね、ですね、はい、わかりました。じゃあ奥田先生の誕生日を兼ねて、まあ暇がある人は来てください。あ、まあ、無理はしないです。もしもいやいや、もしくは生奥田先生に会いたい人はぜひ、はい、それはハグまで OK です。微妙なところは危ないそうですけど、奥田先生は何でも OK らしいので、ぜひ奥田ファンの方はいらしてください。はい、ということで10時になってしまいました先生。あっという間に過ぎてしまいましたが、はい、言い残したことはないですか？ないですか？はい、まあ、先月僕の誕生日でした。あえ何日？ちょうど前回の、収録日、僕が休んだ日。誕生日に休むからダメじゃない。まこちゃん の演劇はすごかったよ。ありがとうございます。100勝の役じゃん。100勝の人天下ってほとじゃん。あ、ほんまに、うん、もう一回見たいんだけどなかなかタイミングが合いません。申し訳ないです。この日曜日津山でやります。じゃこの勝ち合ってるじゃないですか。この日曜日はダメじゃないですか。夜公演、あの今度は津山 のミュージカル劇団、僕あのちょっとだけ出る。いやいや、これじゃないやつ。うん、これじゃない、全然ない。じゃあ、まこちゃんは結構ご活躍なのでまたチャンスがある。今度の日曜日は津山じゃなくて尾道お願いします。すごかったよ。なかなかタイミングが合いますね。練習は大変だろうなと思った。うん、すごいよね、いくつも顔が合います。そういう映画とかね、テレビなんかワンカットワンカットでね、ちょっとミスったらカットじゃろ、それないんじゃん。舞台ですよね。それはテレビじゃないですね。すごいね。それで間違えた時のごまかしようのもないこと。それはやっぱり技ですわ、ね、かりました。じゃあ先生、まあ、ということで時間が来ました、はい、今日どうもありがとうございました。ありがとうございました。来週はちなみに第5木曜日なので来る木まさみの身の丈ライフ講座です。はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。またね。音飛ばしまーす。ダッシュボードが悪いぞ。ダッシュボードが全部オフラインで出るんだよ。ダッシュボードはね、よくそうなります。もうだから、はい、モニター大丈夫なんで。もう流れおらんのかってずっと思ってた。流れてるんですよ、ちゃんと。ちなみに全部音声入ってますよ。だって何回更新しても出てこんし、うーっと思ってたわし。今全部音入ってますよ。あ、いいのいいの。今ミュートしとるで。いや、全部入ってますよ。え、あ、ほんまに今の全部入ってます。やべ大丈夫、大丈夫。あの、あれじゃない、ね、ちょうどじゃあ、私ちょっと一個買って帰ってもいいですか。落とす、落とすマスターボリュームです。あ、面白い。ありがとうございます。ありがとうございます。でも、私ほんと全部買って帰りたいぐらいなんだけど、私、お金下ろしてくるの忘れて、そしてガソリンも入れるの忘れてたから、何をしょってんの。何をしょおる。やっぱ悔しいよ、ほんとに。いやいや、心配で。これであれでも、
間に合わせでやりますよね。間に合わせですよ、完全にもう。いやいや。横ジャンプみたいに立っていいですよね。そのやりとりは面白いですね。はじめまして、コアラと申します。はじめまして、吉宗です。お願いします。まあ、ちょうどさっき写真横のやつを、もうこれ小さいからやって、こういう写真アップしてから表示しとったんですけどね。いや、よかったよかった。今、ありなんだと。横じゃ無理だから、縦の写真が来た時どうすればいいかって。すごいキュートでしたね。デジタルなんだから。デジタルなんだよね。アナログなんだから。なんかわからない。やりとりがいい。縦にできるみたいな、全部音が入ってる。どうしようか思いながら。もう何でもあり。シャシャ。シャシャ。広く撮る。録画止めます。はい、じゃあ皆さんさよなら。っていうかすごい顔してる。もう切っちゃった。それに さんの声が一番大きいの入ってたで、ここ HDMI でこっちで言っとるけ両方日本人でやってるから、だけそっちのそっちでそっちだけできたかったよな。記念買った